いいの、はい、皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。今日は岩手県ね、水沢江差しというところでおりまして、奥州市です。ここはね、大谷翔平さんの生まれ故郷なんで、駅にすごい買ったでしょ、はい、ねえ、パワースポットです、ねえ、すごい人だ。でここで、今日はここの Z ホールって、前学校寄せも来ました、はい、で近所の、ホテルに泊まって、そこのホテルが日本ハムに入団するときに記者会見やったホテルだな。写真やなんかあって、でそこからね歩いてきたり、ホテルに自転車借りてきたり、はい、コナアニさんとニラクさんと枝太郎さんと僕だったかな。満喫してますね。え、満喫よ、仕事できたの。あ、そうですか、うん、自転車借りて、で、ちょっと市内の方、駅の方の飲み屋さん行ったりなんか。満喫してるじゃないですか。いや、学校様子だから、はい、昼まで終わっちゃうのよ。ああ、まあそうですね、うん、で何時にエロビー待ち合わせでね、はい、今正蔵兄さんが、はい、正蔵師匠がやってる。ああ、映しちゃダメよ、正蔵剣があるから。よよちゃんちゃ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 ん、はい、ふっしゅう。僕は肖像権がないから、効果音自前なんですね。そうよ、ガンダムの、はい、あ、ガンダムですか、休憩の時に、はい。今日は何ですか。今日は増長寺さんというお寺さんで、うちの師匠がねよく行ってたの、ランマンのラジオ寄せの帰りとか。あ、 こちらですか。うん、あ、増長寺さん、あ、そっちは行ったことないのか。そうです、ね、お寺さんで落語会やってくれてたの、はい、で講座ご住職が作ってくれたり、はあ、すごいで、その後に、はい、コンパクトシティさんという NPO 法人が、はい、夜はじゃあうちで企画しますんでって2回公演でね、はい、もらってて、もらってたってギャラが出てた。じゃあもう先代からの。そうそうそう、もうそれでも、もう俺の代になって16年とかでしたよね。はい、で三教師匠、円太郎兄さん、はい、から福丸兄さん、小藤兄さん、宇丹治さん来たかね。ね、古いよ、市場にも来てね、もう毎年やっていただいて、で今日はねコロナもあってあれだから、会館でやってます。明日はね、また正山さんこのメンバーで、お寺さんね、もうコロナも、落ち着いてきたんで、どこお寺さん書いてない。一応こうですね。え、どこ、青いところに書いてます。あ、これ北条、北条寺さんって前、はい、コロナの前はここ割ってそちら行ったり、あるいはもっと前は被災地のね、はい、落語会ご住職さんがやってもらって、はい、それで、慰問に行ってたの3年間はね、はい、でまあちょっとコロナも緩くなってきたから開催しようというわけでね。いやでもね、毎回仕事があるというのはいい。で今日は明日はね帰って、夜は池袋の駅の近くの山の楽器の山のミュージックサロンか、はい、そこで落語会があります。それから4月の4日、はい、こちらあんたも出るね、そらじも出る、たかじも出ます、文治一門会。4月4日、44の日は上野広小路邸で一門会がございます。この間広小路邸さんから電話かかってきて、予約が少ないんで宣伝してくださいということで、一門を助けると思って来ていただければと思います。予約をしてください。また YouTube の方にも予約でも大丈夫です、僕から前売りで伝えますので、6時からちょっと早いんですが、6時から上野広小路邸で一門会、僕2席でそらじと中地が1席ずつというね、一門を助けると思ってお越しください。よろしくお願いします。そらじは何やる。いや、まだ何も決めてないです。何も決めてない、はい、これも、まあ、一つはね、はい、ちょっと今度 NHK の日本の話芸に収録が4月にあるんで、はい、その話をちょっとやりたいなと思って、
ます。リハーサルですね。リハーサルと言っちゃなんだけど、はい、ちょっと時間もね、27分ぐらいかあれはね。ああ、放送が6月ぐらい。え、100年目はダメよ。この間1時間かかったじゃん。そうですね。まあとりあえず、4月の4日、広小路邸、上野広小路邸でお待ちしております。よろしくお願いします。前売りが2500円、予約がね、当日が3000円もするんで、ぜひ、前売りで、お願いします。でツイッターですとかフェイスブックにも画像が載ってますんで、画像を表で提示した方は予約扱いにするように、広小路邸さんに言ってますけど、できれば予約をお願いをいたします。椅子並べないといけないですからね。そのあ、そうそうそうね、はい、うん、まあ、そういう兼ね合いも、うん、増えれば別にね、はい、やってもいいんだけど、はい、ね、この宣伝のためにバックで翔太さんが一生懸命やってるって申し訳ない、はい、まあ、一つ一問を助けると思ってよろしくお願いします。じゃあこのぐらいでいいかな。あんたなんかない？うん、あ、大丈夫です。大丈夫？はい。とっつぁまだっつってるから、はい、ね、あんた両方いなかったんじゃない？あんた小助さんから。そうなんですよ。困るよ。まあ、今日は素晴らしいお客さん。ね、素晴らしいお客様。はい。ね、さすが大谷翔平さんのお膝元でございます。勢いがありました。ね、僕もね、会ったことあるんで、高校時代学校寄せでね。まあ、そのエピソードは NG と。え？ NG 出される。いや NG じゃないよ。僕はね、こうやるんだよ、二刀流をやるんだよってその時言ったのよ。心の中でですよね。そうよ。でも高校の時代がすごかったらしいよ。そうみたいですね。ねえ、はい、注目されてましたね。うん、まあまあね、先端は双葉よりかんばしく、ジャワさんにしてその気を表す。どうか大谷翔平さんにあやかりたい、おやかりたいだよね。じゃあ見てる人何言ってるか分かんない。何言ってるの。じゃあどうもよろしくお願いします。はい、間もなく講座なんで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そらさんからもお願いしなさい。よろしくお願いします。はい、じゃあ俺撮ってやろうか。大丈夫です。なんで、あんたの不安の女性なんかいるんじゃない？この肖像権で、そこは。さっき。じゃあ失礼します。